はい、こんばんは、P0 です。本日もやっていきます。やっとね、欲しかったグラブロがね、届きました。このキットにブーンはついていません。そしてこのキットにガンダムはついていません。では、開封します。おぉ、300円のキットって感じがするわ。で、トリセツがこんな感じ。1枚の紙っぺらが、カラー刷りなんですけれども、1枚の紙っぺらとなっています。それでは早速、制作に移って、参りましょう。まあこのようなねランナー構成です。3枚ねありますね。まあ一番目立つところということで、ここにまあ思い切りパーティングライン、継ぎ目ラインがね入ってたんですけど、それもきれいにね取り除いています。
はい。アニメ塗りやっていきましょう。多分ガンダムワーカーで黒いところを足していくような感じかな。消せるんでいいんですけど、一応ねアニメ塗りの写真を見せてもらったんですけれども、まあもう少し派手ですよね。私のこれまだ全然派手じゃないんだけど、まずあの黒線が目立ってましたね。まあアニメにしないといけないんで、要は漫画風にしないといけないということで、ちょっと頑張って線を引いていきます。筋彫りをやるような感覚だな。でこういうあの色をこう強引なその塗りに分けたんですけど、これもその黒線で囲って出ましたね。セル画っていうんでしょうね。それに色の分かれ目をはっきりと見えるような筋を入れ、筋っていうかまあ線を入れると、こうですね。のような塗り方をしてやれば一気にアニメ塗りになると。ペンもう少し太くてもいいかもしれないね。見える方向も消えてるんで、私が見た、ゼータガンダムの写真だったかな、見たんですけど、あの飛んでるガンダムの写真も見せていただきましたが、あれは形自体もちょっと変えてますよね。多分どうなんだろう、ある程度形も変化させてないとあの顔にはならんような気がするんだけど、手とか足のなんか曲がったような感じになってたけど、あれも絵でやってるんだったらすごいな。でここだけはねちょっと一方向から見た時のその影として、影じゃないか、光ってるところとして書き加えたんで、ちょっとね非対称だし他の色とは仲間外れな感じするんだけど、まあこういうのもいるかなと。こっち側から見たときに向こうに光ってる感じが残るように塗ったんですけどね。
こっちから見るとなんじゃそれって感じで、キツネの尻尾が描かれたみたいになっちゃってるけど、完成いたしました、グラボロですねのアニメ塗りという、まあ、ジャンルにちょっと興味があったので、今回それをね、使ってやってみました。まあ、こんな感じでね、あの塗ってみた後のところはこうなるんですけれども、まあ、右手を出そうが左手を出そうが、一応まあアニメの雰囲気になるようにはしてみたんですけれども、こっち側じゃなくてこっち側から見た方が雰囲気が出てるかもしれない。ただね、これあのキットのままだと物合いがこちら側にあるんですよね。ということでね、箱絵を見ますと、反対になってるんですよ。目がこっちになってて、でこっち側にガンダムがいて、でこう掴まれそうになってるんですよね。こんな感じでね。だからまあ、あの作ったの本当はこっちをメインにアニメ塗りをしてみたわけです。アニメ塗りなんですけど、まあ、あの私も今回初めて挑戦したわけで、そんなにあのなんていうかな、得意なものではないんですけれども、まあそうですね、ネタっていうか、まあ種か種を明かせばそんなにあの辛いもんじゃなかったっていうのが、まあ、印象でした。まず普通に塗って、まあ、動画にもありましたけれども、まずは、基本塗装はねやるわけですよね。基本塗装をやった後、まあ、多分あの画工があればいいんだろうと思う。画工っていうかイラストですね、イラストがあれば多分それを見ながらやればやるのが一番手っ取り早いと思うんですけれども、このさすがにこのグラブロのその漫画の状態になってる、テレビの画像とかはちょっと使いにくいんですけど、あんまりあれ多分配色ないですね。べったり塗られてるからね。それよりもまあプロがあの仕事で描いたイラストみたいなのを多分、用意できればそれが一番いいかなと思うんですけれども、本当のあの絵描きさんが描いたちゃんとしたねあのイラストを見ながらやると、一番この配色とか光の具合とかはまあ間違いないだろうと思います。それを見ながら同じように塗ればいいんですよ。ただ同じようにって言ってもこれはまあ3次元なので、まあ、なかなかそれがね難しいっていうのがまああるんじゃないかなと思います。もう少し上の方から俯瞰で、見てみましょう。こんな感じなんですよね。はい、まあ2次元のものを3次元に塗るっていうので、でそれがさらにまああの2次元に見ればそれが一番いいのかもしれないですけど、まあさすがにあの今回ちょっと初めてっていうのもあって、なかなかねあのまあ題材も一応まあグラブロだったらあのそんな難しくないだろうということで、複雑さがねないですから、まあ、楽にさせていただきましたけれども、まあそうですね、こうやればいいかな。まずこちら側が近いところでだんだん遠くなっていくわけですよね。そして上から光が当たってるっていうのが条件でいくと、まああのこういう光線の当たり方で考えればいいかな。こうか、こういう差し込みの光があのまあ海の中で光っているっていうふうなことを考えると、まあそんな感じでやっていくわけですね。あとまあ写真とかでこれはブルーのフィルターとかかけるとちょうど良くなるんじゃないかなと思うんですが、まああの光ってるところの雰囲気ですね。よく見るとこちら側に、ここにもうちょい上にすればいいかな。向こう側のその光も一応描いたんですよね。絵の具っていうか、絵の具じゃないよ。エナメル塗料ですね。エナメルで、まあ、向こうのこの光ってる部分を一応、こちら側から見たときに、この辺りも光ってると雰囲気出るかなということで描いてみたわけですね。で、あと、まあ、
3色4色ぐらいかな。1234ぐらいですね。1234ぐらい。一番光ってるところはもうホワイトだけです。その次に明るいところのホワイトに地の色が少し混ざって、さらに、地の色がもっと混ざって、で地の色という感じですね。だからまあ1色につき、まあ1つの基本塗装の色につき、まあ3段階から4段階ぐらいの、明るさをね、表現しています。それもなるべくですね、色が均一な感じで表現する。混ぜないで均一な状態、他で混ぜておいてそれを塗るっていう感じですね。ブレンディングはしないっていうふうに、こうグラデーションがかからないようにして塗ってやる。そうするとアニメ調になるっていうことですね。そして何よりですね、アニメっていうのはアニメがセル画っていうんですかね、は必ず黒線、もしくは茶色線なのかな、のその枠で囲われた中に、色が乗ってますので、最後でいいと思います。筆で塗った後に最後に、難しいからね、筆で塗った後最後に、ガンダムマーカーの墨入れペン使いました、今回。を使って色と色のその境界線を書き込むというふうな作業をすることによって、よりアニメな感じの効果が浮かび上がってるんじゃないかなと思うんですよね。まあこんな感じです。はい、目のところは実は、いつものようにですね、これを使っています。エナメルの蛍光レッドですね。で、こうやって オレンジ色に光っちゃうんですけど、UV ライト系をね、かざすとこのようにこう光ってくれるということですね。まあこの大きさと形だったら、まあ LED 仕込んでもいいかもしんないね。っていうぐらいです。価格は300円です。冒頭に出てると思います。たった300円でこのキットを買えますし、組み立て自体30分もしないぐらいで出来上がりますので、まあぜひぜひ、ご興味のある方はね、こんな塗り方も楽しめて、なかなか面白いよということでございますので、キューキットもいいもんですね。こういう塗り方の練習っていうのも非常に楽しめて、なんか思いついたね、塗装方法をね、もう思いっきりそのキューキットにぶつけてやると。あ、これなんか、だからこれ出来上がった時に、もうこれは宝物になっちゃったなっていう、そんな気分ですよ。ほんと。もうこのね、もうなんていうの、そう、子供の頃なんていうの、宝物っていう風な 感覚、子供の頃の宝物って感覚、ありましたよね。一緒にね、枕元にこれ置いて寝てるんですよ。子供の宝物って、そんな感じ。で、朝起きたらちょっと壊れてたり そんなひどい思い出が 今、蘇ってきますが。はい、まあ、後ろから見るとこんな感じですね。この辺りはあんまり見ないところだろうということで、かなり一色でしか塗ってないし、適当なんですけれども。まあ、最終的に、まあ、塗った後はね、まあ、塗った後、こういう塗り分けをした後、それからガンダムマーカーでね、塗り分けをした後ですね、艶消しで、一応トップコートを行っています。ちょっとテカテカしてると、ただホワイトなんかはこれ、ピカピカ光ってたんですけれども、それだとですね、またちょっと変わっちゃうんで、見た加減を変えるのは良くないっていうことで、一応トップコートで色の加減っていう、光り方の加減をね、均一化させています。はい、ということで、今回グラグロのですね、アニメ塗りでございました。参考になればと思います。まあ、まだ私そんなに上手じゃないので、アニメ塗りね、またキューキットでアニメ塗りをするかもしれないし、しないかもしれないですが、まあやっぱりこういう単純な形をしたものを使うと、まあ練習になるかなとは思いますので、まあね、この動画で、参考になったかな 塗ってるところ一応出してはおきましたけど、参考になったなと思う方は是非とも、グッドボタンお願いします。
こんなんじゃ物足りねえよ P0 っていうことであれば、まあバットボタンをお願いします。いやバットボタンやめてほしいか。いやいや、まあバットもまああの評価の一つですんで、あのついてるとついてるんで、なんかちょっと嬉しかったですね。ちょっと私変なんですけど、はい、あ台座のこのグラブロなんですけど、これね、これはね、あのほら、前使ったこれですね、ガンダムハッカーでやってみました。バントアイアンですね、焼き鉄色、焼鉄色かな。で、グラブロと文字が浮かんでたので、そこだけ塗ってみたということですね。やっぱ便利ですね、ガンダムマーカーね、こういう使い方するのには本当にね。はい、ということで、ちょっと長くなったかな動画、グラブロのアニメ塗りということでございます。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ピゼロでした。